冬でこんな暑いの初めて。土曜日に最高のキャンプって何ですか？我が家にとっては家族が楽しんでくれること。今回のシークレットベースでは直火ができるので、長い木を拾っては遊んでる。しかも次の日雪降ったのに半袖。でもそれぐらい楽しんでくれることが嬉しい。夕暮れにランタンをつけて、子供も楽しみつつ、お父さんもたしなみつつ、直火を楽しみながら、管理人さんからいただいたイノシシ肉を楽しみながら、子供も大人も楽しむ。こんな幸せなことはなかなかないです。人生で一番美味しい肉だったかも。焚き火を見ながら今日も最高でした。